ーダー声が漏れてる。はい、改めまして皆さんこんばんは。こんばんは。ありがとう。時差がありつつの「アニメランコリック、第10回目ということでおめでとうございます。そして呼んでいただいてありがとうございます。ちょっと水飲んでいい？リーダー喋って。どうもナナズレボリューションです。前から一人メンバーがちょっといなくなってるんですけど、なんかインスタ見る限り彼はなんかよろしくやってるのであんまり気にせず気にせずこの5人で今活動続けてますって感じ。はい、はい、あとね、彼がコスプレ隊長だったんですよ。でちょっとナナレボさん1年4ヶ月ぶりに、ライブさせてもらっていただいてるんですけど、今までね出落ちコスプレバンドという名前でやってたんですが、ちょっとコスプレ隊長がちょっとインスタでよろしくしてることもありましてあ、ちょっと気分一新でね、こういう感じで水木奈々っぽいちょっと特にパワーゲーですごい返してくれた方はきっとこの T シャツを見て あそこのだなみたいな思ってもらってるかと思いますが、はい、そんな感じでね、とりあえず2017年ライブが1回できたのでよかったね。なのでまた。はい、ではですね、引き続き次の曲をお送りしたいと思います。ちょっと落ち着いてね、最初の頃からナナレボでやってる曲なので、皆さん、少し落ち着いて聴いていただければ、落ち着いてゆったりと聴いていただければと落ち着くのは私かみたいな思います。落ち着くわ。それでは聴いてください。イノセントスターター。
始まり
続けて2曲お送りしましたが、ここで恒例のメンバー紹介をしていきたいと思います。いつもはですね、そうなんです、何回も同じネタを引っ張るなって話なんだけどね、コスプレのバンドだったから、キャラクター名とかで呼んでたわけですよ。呼んでたんですけど、ちょっと今日は全員色を変えてきたので、なんか戦隊ものじゃないけど色で呼んでいきたいと思います。というわけで、色でどこから行こうかな考えてない。じゃあ赤から、おお、赤から、赤からいきますねじゃあリクエストにお答えして長いらしいよ入れたいしてレッド担当のリーダーの、めっちゃね整えて、今髪整えてるリーダーのミシェルです。好きな戦隊ヒーローはゴレンジャーです年がバレる好きな戦隊を言う流れらしいでは続いてブルーのタマさん、イエーイ。好きな仮面ライダーはリュウキです。おい、頭まで巻き残れない、みんなが食いついてくださいそして、ホワイトミユキチ、イエーイ。好きな戦隊は侍戦隊真剣者で、おおそうなんだじゃあイエローしげちゃん、はい、見ていたレンジャーは10レンジャーです好きなではないそしてなんか引っかかった、私はブラックでいいんだろうか。ブラックでいいよ、ブラックあ、ピンク、ピンクボーカルのカナエです、お願いします。好きな戦隊と聞かれてね、すごい困るんですよ、戦隊見てなくてだから美少女戦士系でいいですかレイアースが好きでした。はい、私がバレる、イエーイはいという、あれを挟んで、ですね、ナナレボさん次のライブの予定は、まあなんかいつも通りね、もう決まってないんですけど決まってないんですけれども、アニメランコリックがですね、次回、11回目が2月の18 Yes 18 Yes 18に、ここであるということですので、我々はちょっともしかしたら客席側にいるかもしれませんけど4月と6月空いてるんで、またコンスタントに決まってますね。また連絡します。とりあえず皆さん2月18日を遊びに来てください。はい、それではナナレボさん、早いものですが、あと、残り1曲に、なんて決まりましたが、ありがとう嘘やん、ほんとやん。最後はですね、水木奈々といえばこの曲ってことで、まあまあまあ水木奈々さんの曲をね、あんまり知らないよっていう方も、最後の曲は知ってる方多いと思うので、一緒に盛り上がっていっていただけたら幸いです。そう、それそれそれ正解それそれそれ、この色持ってる人はこの色正解ですおー、いいねいいね。じゃあ最後の曲、いっちゃいます。皆さん準備はいいですか？
ありがとう。